前回のあらすじ。ただ寂しかったから演技をしていた。ワニ王を見事陥落せしめたマサシはその仕事を土曜日に褒められる。しかし星子との待ち合わせに遅刻し、ストリップへの招待を受けることとなった。なお今回は一部大変エッチなものがあったので、事前にモザイク処理をさせていただいた。ごめんね。チンチコールともです。サウンドノベル街実況プレイ始めていきたいと思います。私今からストリップ見ます。あのプレイステーション版ではさ、何度も何度も見てきたけどさ、サタン版だとさ、どんな感じなのかなって今すげえドキドキしてんだよね。やってこう。本日の主役シンシンとケルはシンクのタキシードスタイルで現れた。もちろんマスクで顔を隠している。シンクのシルクハット、シンクのマスク、シンクの手袋とステッキ。トケルが客席に背を向けると曲がかかった。この動画がニコニコ動画とかで視聴制限がかからないことを真に願っているよ。いいぞいいぞエッチ。あーいいね。うわ、これはね、もうオーディエンス最高潮ですよ。腕細すごいな、本当にいいね。実に見事な完成された踊りだ。今のところ別に PS 版とそんなに大差ないな。ここは変わらないのかな。シンシンとケルの上下は今やバニーガールスタイルになっている。タイを外し、シャツのボタンを外し、気を持たせてくるりと回って死体をくねらせながらパンティーストッキングを脱いでいく。強盗や変態が士気を高めるために使う変装道具。え？変態が士気を高めるのはわかるけど、強盗ってどういうこと？ステージと客席は完全に一体化した。マスクプリンセスの足がゆっくりと上がり、コケティッシュに伸びて、まず片足が素足となる。くっそ綺麗だね。めちゃくちゃいいな。同じ動作を繰り返し、パンストをすべて脱ぎ終える。うー、心身解ければ立ち上がった。ボタンの外れた純白のシャツをうまく小道具に使いながら客の気をそそらせて、いつの間にか脱いでる。こういうのってやっぱプロなんだよね。シャツを小さな膜にし、ゆっくり持ち上げた後、その膜を外した。いやーすげー、こんなんだった。形のいい胸とくびれた胴が初めてあらわになった。こんなに横乳見えてた。いや、あれ乳じゃないか。違うわ、ちょっと興奮しちゃった、ごめん。美しい。マサシは喉がカラカラだ。こんなに上、私見たことなかったかもしれんな。記憶違いか。マスクプリンセスは完璧なプロポーションを晒し、美しい足を跳ね上げて、下半身に残された最後の V 字型の着衣を脱ぎにかかった。めっちゃすごいな、この。いやでもまあ、あのティーバックとかではないけれど、多分すんげえハイレグなんだろうな。なんちゅう顔で見とんな。マサシは頭がクラクラした。体が熱い。客席の熱狂は最高潮に達し、シンシンとケルは最後のものを取り去り、客席に向かって放り投げた。投げた。ピッチャー投げました。はい、これなんですけど、A にするとですね、バッドエンドになってしまう人が出てくるんですね。なので B です。マサシはそれを取らなかった。見るのはあっちだ。その隙に隣の男がカエルのように飛び跳ねて、それを手に入れた。頭にはバンダナ、ストリップを見に来ているというのにサングラスという変な男だ。はい、大変変な男ですね。あんまりね、実写ではこの人出てこないので、貴重なシーンですね。やり。男は手に入れたものを満足そうに眺めてから、ビニール袋に大事そうにしまった。どうやらシンシンとケルのファンらしい。そうだっけ。はあ、たんび。曲が変わり、場内が甘い雰囲気で満たされる。謎のストリッパー、マスクの美女は身につけているものはマスク一つとなって、ゆっくりとステージへ寝そべる。白い裸体はくねり、怪しくマサシの視界から消えた。人垣に遮られて、ステージの先端で横になられては何も見えないのだ。かぶりつきの客席、間近の立ち見席は、常連客でがっちり占領されている。
まあこういうのってね、あの時間ギリギリに来ちゃうとさ、前が詰まってて後ろに行かなきゃいけなくなるよね。だが見えないとなお怪しい。見えないのがいいのよね。場内の熱気が波となって揺れる。波が熱となり、熱が渦となって、ね、客席を加熱させていく。マスク、それマスク。マスクも取れ、顔も見せるという要求が合唱となって湧き起こる。ダメだよ。マスク取ったらぶっさ込み抜けるわとかなるかもしんないだろ。やめろ。まあ星野はそうじゃないが。正体は俺だけが知っている。お、後方彼氏面。マサシはまるで彼女の所有者であるかのような優越感にとらわれる。まあねえ、みんなが知らない秘密を自分だけ知ってるみたいなね。ははー、若い若い。突然人波が揺れて白い足のゆっくりと上がるのが見えた。わけのわからない衝動が突き上げる。もうダメだ。マサシは立ち見客をかき分けて外へ飛び出した。いやー、素晴らしかったですね。素晴らしかったって顔をしているなお前。外気に触れたところでマサシは思わずため息をついた。地上には冷めた別世界があった。夜は冷たく、街は喧騒に満ちている。今までいた世界は何だったのだろう。マサシは大きく深呼吸した。心身溶けるの白い体が目に焼き付いている。ああ、今の知らないぞ。後でちょっとあのなんだ、編集するときにちょっとちゃんと見るわ。くそ。マサシはブルブルと頭を振った。そうしなければ水曜日に申し訳ない気がする。もう帰ろう。マサシは歩き出そうとして足を止めた。どうしよう。どうしよう。このマサシのつぶやきと同じセリフを同じ時に飛沢陽平と馬部仁太郎も漏らしている。それぞれ迷いの深さは全く違うが。はい。陽平ちゃんって私2日目終わってたっけ。どうだったかな。ちょっとだいぶ前なので覚えてないんですけど、一応入れとくか。よいしょ。あれ、ここ、あ、ここ、そう、ここでいいか。はい。考えてみれば、マサシがここへ来たのは星名星子との約束のためだ。時間に遅れて待ち合わせ場所へ行ったら招待券があった。それに従って結構なものを見せてもらって、途中で黙って出てきてしまった。結構なものを見せてもらっていいのかな。このまま帰っては約束を果たしたことにならないような気もする。だが1万円はもらった。本名や住所を知られているわけでもない。帰ってしまえばもう二度と会うこともなかろう。まあニコリタン銀行行けば会えるんですけどね。しかしこのまま帰るのもなんだか惜しい気もする。心身溶ける白い死体、怪しいうねり、あのマスクの下にある素顔を知っているのはマサシ一人なのだ。どうしよう。踏ん切りがつかず、しばらく劇場の前を行ったり来たりした。怪しいやつです。1階奥の突き当たりに小さなドアがある。それが開いてコートの女が出てきた。こういうのって出待ちとか大丈夫なのかな。なんかね、熱狂的なファンだったらそういうのやりそうだけどね。全然服が違う。星子だった。やっぱりいた。よほど急いで出てきたらしく息が弾んでいる。うぶね、途中で出てっちゃうなんて。私焦っちゃったの。見てたのか。わかるわよ、ステージの上からだもの。確かにね、あのライブとかするときもステージから結構お客さんの顔ってしっかり見えますからね。星子はまさしの腕を取った。ねえ、私どうだった。綺麗だった。さ、よかった、ありがとう。星子は腕を組んだまま歩き出した。こんな感じのやつお前1日目にもやったな。白い美女、日曜日とな。思ったよりも上品だった。センスがあってセクシーだった。興奮した？うん、した。マサシは素直な感想を述べた。興奮したって聞く女も、うん、したっていう男もどうなん。ありがとう、嬉しいわ。星子は百軒棚の奥へ向かってズンズンと歩く。あのここは昨夜も日曜日と歩いた道だ。どこへ行くの。どこがいい。星子は大人びてからかうように笑った。なんだかこういう会話まで似ている。やめろやめろ、お前
お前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 には水曜日がいるだろ。前から来たカップルとすれ違った。お前まだ、お前らまだ。ねえ見て、昨日の彼よ。うん、あでも女が違うな。カップルはクスクスと笑って去った。お前たちもね、連日ここにいるのどうかと思うよ。昨夜出会ったあの二人だ。マサシは慌てて星子を見る。なんだ、ウブでもないみたい。え、いや、違うんだ、ゆうべは。バカね、どっちでもいいのよ。囁くように星子は言った。何してるの、こっちよ。先に立った星子のコートがホテル街を進む。怖いね。ここよ。サーディーズクラブ。あ、ここですか。こういうとこまで、こういうことまで夕べと同じだ。あー、なんかサザエさんの BGM みたいなやつね、これね。クリちゃん、いつもの。星子はバーテンに注文してからマサシを振り返った。いいなー、なんかいつものでいつものが出てくる、信頼関係を築けるお店とお客さんっていいよね。金曜日、あなたも何か。あ、じゃあ、なんでもいいやと思いましょうよ。だってこういうところでビールなんて、しかもワインとかもあんまりなんかイメージないんで、彼女と同じものを。かしこまりました。バーテンは去った。なんかバーテンっていうとダメみたいなの聞いたことある。あくまでバーテンダーだから、バーテンダーという言葉として使わないといけないみたいなのを聞いたことがある。いや、こだわりなのか本当の決まりなのかさておき。星子はシャネルのシガレットケースからバージニアスリムを取り出してカルティエのライターで火をつけた。まさしちょっとビビっちゃってんじゃん。煙をふーっと吐き上げる。昼と同じようにしますか。どうせ。あーやめろ、星子、まさしに近づくな、やめろ、そんな女を出すな。人前で吸うときは先に断るものだ。思い切りギュッギュッと揉み消した。星子は笑った。素敵よ、金曜日。やめろ。マサシは心を鬼にした。ようできるな、こんな美女相手に。俺は約束できただけだ。話があるなら早く済ませてくれ。二人の前にバーボンロックが置かれた。優秀なバーテンは客が求めている時以外は決して会話に入り込んだりはしない。クリちゃんは無言で奥へ去った。あは、好き。面白いわ、あなた。星子はグラスを合わせてバーボンを舐める。初めてよ、私を侮辱した人って。面白い男、そう思ってんだろうな。星子は濡れた瞳でマサシを見つめた。ザ・イエロー・ローズ・オブ・テキサス、12年もの。バーボンの一種、その名は1860年代南北戦争時代のバラードに歌われた女性に由来するらしいですね。わかんないんですけど。覚えておくことね。覚えられねえ。覚えておく。嘘つけ。マサシは一気にグラスを干した。ダメだよそんな飲み方したら。おかわり。クリちゃん作ってあげて。ダブルで。ダブルで。それは飲み干しちゃダメだからね、本当に。マサシ、星子はもう一度マサシを見た。変わってるわあなた。へえ、そうかな。ねえ、私がなぜステージに出ていると思う？金のためだろ。それもあるけど、もったいないと思ったからよ。何が？ある日鏡を見てたらね、こんな綺麗な体、私一人だけで見てちゃって。うん。2杯目のロックも来た。ダブルだからね、気をつけてね。だからみんなに見せたくなったの。人が興奮してくれるとゾクゾクするほど嬉しい。私のステージ見た人は次に会うとみんなドギマギしちゃって、そうすると私とってもワクワクするの。これって銀行で働いているだけじゃ絶対に味わえない快感。こいつも結構なんかメンタル決まってますよね。なんか不思議な人だなって思う。銀行で働くほどさ真面目な人なのにさ、ある日突然ストリップに目覚めるってすごくない？星子は再びグラスに口をつけた。それにね、女は見られて美しくなる、人の視線が女を美しくするか。いやー、もうちゃんとさ、星子が
自分の世界に入って陶酔しきっているその表情と、それにちゃんと話を合わせてるマサシの表情っていう、このなんだ名人芸かって思ういいショットだなって思いますね。わかってるじゃない。話っていうのはそういう身の上話か。クリちゃん、もう一杯。星子は怒ったようにグラスを置いた。しゃくね。人にこんな話をしたの初めてなのに。要するに何が言いたいんだ。私のステージを見た人はみんなもっと大事にしてくれたって話よ。つまりちやほやと女王様扱いってわけか。まあ自分の思い通りにならなくてイライラしてるのかな。まあね、とにかく変わってるわよあなたは。星子はタバコを取り出した。タバコ吸ってもいい？いやダメ。そう。星子は音を立ててシガーケースを閉じた。ちゃんとその言い分も守ってくれるんですね。わかったわ。ビジネスライクに行きましょ。まあ星子の思惑としてはストリップさえ見せれば自分にね優しくしてくれる、自分に都合よく来てくれるであろうと思っていたんですが、そうではなかったからビジネスライクに行きましょうと。知的感情を交えず情けもかけず物事を事務的に処理する様。はい。まあ星子がね昼にやったような自分の術中にはめるみたいなことをしようと思ったんだけどうまくいかなかったのざまあですね。くるりと丸椅子を回してマサシへ向き直る。さっきの質問ともかダブるけど、いくつか聞きたいことがあるの。オーケー。知らないことは答えられないけど。当たり前のことは言わないで。星子の態度が女から銀行員になった。まず第一点、なぜ1万円なの。知らない。会の規則だ。規則だと思う。第二点、1万円は一度きりなのね。しばらくしたらまた1万円なんて背びり続けるなんてことはない。ああ、それはない。ないのね。星子は念を押した。と思う。まあね、そのあたり知らないからな。第三点、あなたのノルマは何に。え、いや、担当は。答えて。私はあなたに聞いてるの。星子はじっとマサシを見つめた。一瞬白い羅針が浮かぶ。ダメだダメだ。それは7人。七妖怪だから。七妖怪だから7人なのね。だと思う。第4点。はい。ノルマを果たした後はどうなるの。さあ、それで終わりだと思う。7人ゆすったら終わり。多分。多分と思う。だって分かんないことばっかりだもん。ごめんね。第5点、私のネガはいつくれるの。それは会に入ってノルマを果たしたら。確かね。あなたもそうなの。これは、いや、まだそこまでの話は。でも多分。多分と思う。第6点、七妖怪の目的は何。それは何かな。変だとは思わない。星子はゆっくりと言った。1万円ずつのゆすりなんて、7人がノルマなんて、会の目的もわからないなんて。そうなんですよ。普通に考えたらわかんないことだらけでやるべきことじゃないのに、マサシはやり続けてきている。星子はそれが不思議だって言ってるんですね。思う。それなのにやってきたの。うん。犯罪行為なのよこれは。それなのに。鳩が飛んだらカラスが鳴く。え？カラスが飛んだらネズミでもいい。飛んでる玉は、玉は止まってる。またパラドックスの話？危険な快感、犯罪者の陶酔、悪事の目覚め。何それ。鳩を平和のシンボルにしたのは誰だ。善人は犯罪に耐えられる。誰の言葉なの。少なくとも今までのあなたのセリフとはタッチが違うわ。すごい、なんかマサシがやべえ顔してるの星子引いてるよな。チンチコーレ、理想的完全系ゆすり。もう酔っ払っちゃったの。私が聞いてるのはね、よくわからない組織なのに、なぜこんな、なぜそんな。紳士木工、不言実行。あれこれ理屈を言わず黙って実際に行動すること。はい。まあマサシの素晴らしいところはそこですよね。何か
わからないことがあっても言われたことをちゃんとできて、さらに自分の力にできる。今まで言ってきた星子が引いているこのセリフ、すべて人からの受け売りですから、それを覚えてこういうこうやってね言葉にできるっていうのはまさしすごいやつだと思うんだよね。星子は呆れてため息をついた。それがあなたの動機なの？文明開化。星子は怒ったようにロックを煽った。その手が止まった。そうか、わかった。星子は白い喉をのけぞらせて声を出さずに笑った。なんだ。人が不可解な行動を取るとき、大抵動機は限られているものよ。星子はキュッとマサシを見た。女ね。うっ。マサシは思わずロックに見せた。好きな子できちゃったのね。そうです。どうしたの？急に黙り込んだりしちゃって。マサシはグラスを叩きつけるように置いた。やめて。そんなに叩きつけられるようなものじゃないの、グラスっていうのは。あ、でもどうなんだろう、結構叩きつけるものなのかな。あら、何か言うのね。マサシは思い切り意気込んで、何も言わなかった。何それ。マサシはロックを煽って一気に言った。切ない、片思いなんだ。どこの子？七曜会の水曜日、高校生なんだ。一目惚れらしい。笑うな。いや、なんかここの会話すごいいいよな。それが多分その子好きだからこんなことをと思う。よくわからない。笑うなったら。乾杯。星子はグラスを合わせた。あなたバカよ、ダサいわ。軽くて行き当たりばったりで、不破雷道でおちょこちょいで、自分の一定の主義主張を持たないで、ただ他の説に訳もなく賛成すること。まあ悪いことじゃないけど。主体性がなくて意地っ張りで、カッコつけで不良で、ブブで、世間知らずで、おバカさんで、かっこいいわ、素敵よ。星子のような一流の女にここまで言わせるマサシを好きになるのは至極当然。私は何にも変なことはしていない。マサシが好きだ。星子はそっと言ってグラスを干した。ねえ、私と組まない？さっき銀行で別れ際に聞いたセリフだ。組むって？完全にペースを奪われている。まだわからないの？星子はマサシの手を取った。おバカさんに教えてあげるわ。いい？これはネズミ講なのよ。ネズミ講。親、子、孫といるわ。一人の親に子が7人、一人の子に孫が7人。俺数学と計算にはまるで弱いから。一人が7人から1万円ずつ、計7万円をゆすり取って上納する。ここまではいいわね。うん、そこまでは。7人が1万円ずつ計7万円を上納。はい。例えばその7万円の内訳を2万円と5万円とに分ける。うん、いいわね。うん、もうわからない。嘘だろ。クリちゃん、ちょっとマッチを貸して。星子はバーテンからマッチ箱をいくつか借りると逆さにして中身を出した。出したらもう使えなくなっちゃわない？そんなことない。いい、この1本を1万円とするわよ。うん。まず子供が1人7万円ずつ集めてくる。うん。星子は7本単位のマッチを7組並べる。7人が7万円ずつ、このうちの2本を例えば組織のトップに納める。あとの5本を3代前の親へ納めるとすると。星子はその通りにマッチ棒を並べて。わかるでしょ、ここまでも。ああ、聞いてる。わかるとは言っていない。じゃあこの親にはいくら入るの？7749の2回だから98万円。本当に算数ダメだったみたいね。私も今ついてってないから。言ってるだろ、だから3代前だと1715万円。へえ。これがもし4代前なら1億2005万円。これ星子が銀行員だから計算早いんだよ。無理無理。うへ。
5代前なら8億4035万円。マサシは椅子から落ちそうになった。だんだん分かってきたよね。すげえ。本当にすげえって顔してんの可愛い。だからどう？私と組まない？組むってどう？この組織には仕掛けがあるわ。まだきっと裏がある。二人でそれを解明して、美味しいとこだけ乗っ取るのよ。何目をパチクリしてるの？言ってることがわからない。言ってるどこが？仕掛けがあるとか、裏があるとか。ふぶね、ネズミ講は理論的には成立しないことはとっくにわかってるのよ。彼らがあえてそれをやる以上、何かあるわ。あなた本当に数学が絡むと単なる間抜けね。ごめんなさい、私も分かってない。自分でもそう思う。聞くけど、どこからどこまで分かったの？8万円も分かるってこと。でもうまくやればの話よ。星子は急に声を落とした。だからそれを二人でやろうと言ってるの。はあ。私も会に入るわ。そしたら二人で力を合わせて組織の仕掛けを調べ上げて乗っ取る。乗っ取る？できるわ。あなたさえその気になれば。ずいぶん買ってくれてますね、マサシを。星子の目は本気だった。七妖怪のオリジナルアイデアはネズミ講にゆすりの手口を加えてゆすり写真を売りつけれたから。それが新しい。新しいわ。ゆすりなんて被害者の主観。おい、分かるように言ってくれ。被害者がゆすられてません、写真を買っただけですって言い張れば、それで事件は不成立ってこと。7万円のゆすりなんて常識的にありえないしね。マサシは黙ってロックを煽る。分かってんのかな。知りたいのはゆすりのネタ探しのシステム。どういうルートでネタ情報を収集するか。星子の目が舞台とは違う光り方をした。あなたは日曜日を攻めて、私は担当者の月曜日から行くわ。星子はペンと手帳を出した。あなたの連絡先を教えておいて。勝手に決めないでくれ。俺はまだやると言っていない。儲かるわよ、私と組んだ方が。銀行の裏テクを知っているもの。ここはおごりか割り勘か。マサシは席を立とうとした。はい、というところでですね、今日はこの辺で終わりにしていこうと思います。ちょっとね、この後ももしかしたら長引く可能性があるのでね、ここまでで終わっていこうと思っています。ではご視聴いただきましてありがとうございました。次回に続きます。